おかえり。ずいぶんとたくさん買い込んできたのだな。レトルトカレーフェア？これ全部レトルトカレーだと？海軍カレーに麻婆カレー、ネギカレー。いろんな種類のものをこんなに。見ていたら腹が減ってきてしまった。今一つ開けてしまってもいいかね？カレーは私の大好物だからな。カレーも私に食べられたがって。こいつだ！ほぐし牛肉たっぷりのバターカレー。私はこの一番高そうで美味しそうなカレーにしたぞ。さあ、こいつをグツグツとうまい具合にやってくれたまえ。